その他競馬10レースです。能力偏差値ですが、 B ランクが2頭、 C ランクが3頭です。偏差値上は上位5頭横一線のレースです。これから偏差値上位馬の適性分析を指数グラフで解説していきます。最後に適性を反映した予想印を公開します。まずグラフの見方ですが、指数は青色の折れ線になります。黄色線は連帯目安のラインとなります。最初に暫定丸を打ちました偏差値ランク1位の5番の馬です。2走前の姫路戦後で高指数をマークしています。昨年の園田でも何度も黄色線を上回る指数をマークしています。連帯資格は十分だと思います。前馬比較してみると、この馬の黄色線は金層ではトップではありますが、他の有力馬も接近していて大混戦だと思います。距離適性を見ていきます。距離は紫色の丸、今回は1004になります。1004も2走前と同じレベルの指数です。1004も問題ないと思います。展開面を見ておきます。一角通過順位はオレンジ色の四角です。高指数は4番手から6番手の、中段からの競馬で高指数を出しています。ここで先行力分析シートを見ておきます。一角通過順位ですけれど、逃げ馬が1頭、先行馬が5頭ということでミドルペースを予測します。先行力で相当しますと、この馬の先行力は、6番手です。中段にはつけられそうですが、まあ、差し馬ということで展開乗りが必要だと思われます。黒三角を打ったのは、偏差値2位の6番の馬になります。2走前の姫路戦後で黄色線を上回っています。昨年春には園田の1230で優秀な指数を出しています。能力は先ほどの5番と同等だと思います。距離を見ていきます。指数のピークは戦後と1230です。なので1400は守備範囲だと思います。展開面を見ておきます。中段から前目の競馬で、高指数を出しています。ということで差しになるので、展開乗りが必要だと思います。その他の馬も見ておきます。暫定の印は無印にはなりますが、能力偏差値上は3位の9番の馬です。2走前の姫路で黄色線上の指数を出しました。昨年秋には今回と同じコースで優秀な指数を出しています。能力的には上位2頭と同等以上だと思われます。距離の方ですけれど、1004で高い指数を出しておりますので1004がベストです。連帯資格は十分だと思います。次に暫定20丸打っております。能力偏差値4位の3番の馬です。中央から一席後、3線とも黄色線付近の指数を出しています。距離も1004が指数のピークなのでベストです。展開面でもこの馬が先行力のトップです。ここは逃げても中段に控えても自在に競馬ができそうです。連帯資格は十分だと思います。次に暫定×を打ちました偏差値5位の8番の馬です。金層黄色線を上回っているのはこの姫路での1回のみになりますが、昨年の、秋から夏にかけては非常に優秀な指数を何度か出しています。指数の上下が激しくて、当てにならないタイプではありますが、一発を警戒する必要があると思います。以上の適性分析を考慮した最終印です。20丸打ったのは5番です。
展開面でリスクはありますが、まあ、高い偏差値から能力上位ということでこう評価しました。対抗丸を打ったのは6番です。この馬も展開面でリスクはありますが、対戦成績でこう評価しています。しかし、まあ、上位は能力横一線です。馬券で言いますと、20丸打った5番を中心に広めに買った方がいいと思います。